はーい。草生えたらもっといいけど、わかるよ。食べなさい。
いただきます。2いただきます。うまっ。食べたかったな。ごちそうさまでした。
プルプルしているよ。おおおお、下手だね。おお、いやわざとだよ。わざとだよね。
乾杯。美味しそうだね。爽やか。いいね。うん。爽やか。なんか久しぶりこういう爽やかに。うん。本当にそれ。いいよね。確かに。爽やかじゃなかった。気温上がってきたらこういうのもね、うん。あ、さっ美ぱり味しい季節になってくる。そうだね。熱い。おお。さっぱりでいいね。